ヤッホーとしきです。今回は製品版シュエンの性能解説まとめということで、ストーリーを進めてきまして、シュエンを特別に使えるステージに出会いましたので、こんな感じでね、スキルも見ることができましたし、実際のステータス画面もお見せして、凸効果とかそういった詳しいところまで解説していきたいと思います。先に結論だけ申し上げますと、めちゃくちゃな DPS キャラです。もうエレンを引いたよという方、エレンを引かずにシュエンを待ってるよという方、いろいろいると思いますが、今回は実際にステータス画面を見て概要をおさらいして、実際に実戦で戦ってみて、コンボとか戦い方、こんなところがいいよ、ちょっとここが苦手だよというところとかも解説しますね。その後みんな気になるであろう一突なのか持ち武器なのか、そして凸効果、おすすめのパーティー例なんかも解説していきますので、よかったら最後までご覧ください。このチャンネルでは他のゲームタイトルの攻略や最新情報もアップしてますので、よかったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それでは行くぞ。まずはシュエンの概要というか、どんな戦い方をするのか、ステータス画面から見ていきたいと思います。今回使える状態のキャラクター、こんな感じのステータスになっていました。レベル32のエーテル属性の S ランク強行メインアタッカーですね。で、所属は新エリート治安局となっていて、もちろんね、実装されたばっかりなんで、他に新エリート治安局のキャラはいないんですね。で、そうなると、おいおいちょっと待ってくれよと。例えばエレンだったら他に氷属性がいると特殊の効果が発動してみたいな、ビクトリア火星同じ所属がいると追加能力が発動してみたいなのがありましたよね。ちょっと今回困るじゃないかと思うかもしれませんが、そこはしっかり改善されていて、こちらを見るとコアスキルという部分の下ですね、追加能力武装間連携というところで、チーム内に支援のメンバー、誰でもいいです、支援タイプのメンバーもしくは自分と同じ陣営のメンバーがいる時に発動と書いてあるんで、今回実装されたばっかりでも支援タイプを組み込めば全然追加能力は発動しますよってなってるのでご安心ください。やっぱりこの追加能力はエレンと比べてもかなり S ランクだなって印象ですね。改めて解説しておくと、エレンは同じチーム内に氷属性もしくは同じ陣営のメンバーがいると自分で氷属性のよだめプラス 30% まで持っていけるんですね。で、こちらは会心率 30% アップなんで、両方マジで S ランクだなって感じしますよね。強いっすね。今回まだバージョン 1.0 の段階においてなんですけど、キャラの編成が結構厳しい、渋いよねっていう意見が多いと思いますが、こんな感じのね、支援のメンバーとかかなりざっくりとしたくくりであってくれれば、今後かなりチームの編成の幅は広がっていくので、個人的にもこちらの追加能力の発動条件はね、緩めでいいんじゃないかなと思ってますね。そういう意味では今後新しいキャラクターが出てきても、それが例えば支援であれば全然組み込むことができますんで、属性にもとらわれず幅広いキャラ編成を組み込むことができるっていう点もかなりメリットですね。そのまま通常攻撃、回避とか必殺技見ていきたいと思います。結構ね、つらつら長く書いてあるので噛み砕いて分かりやすく説明していきたいと思います。まず普通の通常攻撃、上突撃モードって書いてあるところですね。体術とピストルを合わせて5段目までの攻撃を打って、それぞれ物理とエーテルの複合したダメージを与えていきます。で、4段目もしくは5段目が敵に命中した時に強化3段というオリジナルゲージを1つ獲得します。つまり通常攻撃を5段目まで打ち終わると強化3段というゲージが2発まで回復しますよと覚えておいてください。で、攻撃中に移動すると位置を変えることができるんですね。これによってうまく敵の位置との関係性を見極めながら多くの敵を巻き込んで攻撃することができるんで、かなりね、アクロバティックでかつスタイリッシュでね、すごくかっこいい感じになってます。そして次、下の欄、制圧モードいきます。ここがメインのダメージリソースになりますので、しっかり理解していきましょう。通常攻撃を長押しすると最大3段の1つ射撃を放ち、物理属性ダメージを与える。で、この時にさっきゲットした強化3段というオリジナルゲージを持っている場合、それを1つ消費してエーテル属性ダメージに変わるんですね。で、こちらも同じく攻撃中に移動を入力するとダッシュ攻撃に変わって対応する方向に位置を調整できますよと。ちなみにこの攻撃してる途中にダッシュ攻撃に切り替わりました。その時に攻撃が来るとちゃんと回避判定になるので、攻撃が邪魔されることなく続けることができるんで、かなりね、便利ですね。うまくね、タイミングが合えばっていう感じなんですが、結構ね、判定もシビアなので、ここはね、狙ってやる必要はないかなって感じします。あくまで敵が固まってる方向へうまく位置を調節するもんだと思っといてください。そしてさらに、さっき一つ射撃って言ったんですけど、一応ね、一つという攻撃は人型相手に有効な特攻を持ってるんですね。斬撃はエーテリアス系、打撃は機械型に特攻を持っていて、ダメージがより多く入る仕組みになっています。どのぐらい特攻があるのかについてはちょっと検証できてないんですが、ふんわりね、シュエンは人型に特攻を持ってるんだなぐらいで覚えておいてください。そして右手回避の欄ですね。普通に回避、ダッシュ攻撃って書いてあるので、
ここはいいとして一番下ですね。敵の攻撃をタイミングよく回避した後に、ジャスト回避みたいな感じですね。あの時に攻撃すると、強化3段を1つ獲得すると書いてあります。ここ重要なので覚えておいてください。そして真ん中支援スキル。ここも他のキャラと一緒って感じなんですが、敵の攻撃が黄色く光った時にキャラチェンするとパリーか極限回避みたいなやつが出ますよね。この朱煙はパリーではなく回避のタイプで、その後攻撃ボタンを押すと反撃できますよね。その時に強化3段オリジナルゲージを3つ獲得できます。続いて特殊スキル。エネルギーが溜まっていない普通の状態のスキルがバックショット、エーテル属性ダメージ。こちらは連続で3回まで発射できます。そしてゲージが溜まってスキルが光っている状態、強化特殊スキルだと全弾連射という攻撃で強化3弾を3つ獲得できます。一番右連携スキルですね。敵をブレイクさせてキャラチェンジして出てきて攻撃した時も強化3弾を3発獲得。そして必殺技も3発獲得と書いてありますね。はい。といった感じの流れでご説明してきましたが、要するに先ほどからちょいちょい出てきた強化3弾というオリジナルゲージ、こいつをために貯めて通常攻撃の長押しの時に消費してどんどん DPS を出して稼いでいくといったキャラになってるんですね。なのでどれだけ効率よくこちらの強化3弾というゲージを貯めるかが鍵になってきますんで、先ほど説明していて3発貯めれるものがありましたよね。この辺りをうまく回していって通常攻撃長押しに持っていきたいっていうキャラなんで、結構ね忙しさはあると思うんですけど、その分めちゃくちゃ DPS は出せる高火力アタッカーになってますね。ここら辺のねオリジナルゲージどうやって貯めるか問題はこの後紹介する突効果とかパーティー編成にも関わってきますから、後でゆっくり説明しますね。とりあえず攻撃ボタン長押しで一番 DPS 出せるんだなと思っといてください。でコアパッシブが特殊弾薬という名前になっていて、一番 DPS の出せる技、通常攻撃長押しの攻撃のダメージが 26.6% アップで、ブレイク状態の時はさらに 26.6% アップとなっています。一応こちらフィールド入場時即座にオリジナルゲージ強化3弾を6発獲得すると書いてありますが、これはキャラチェンジした時ではなくて戦闘が始まった時なので、開幕から6発は装填されてますよといった感じでかなり使いやすいですね。大体なんかこういうのって1突効果にありそうなんですけど、もともと無突でついてるっていうのはさすが S ランクですね。あとはここら辺上げていけば攻撃力とか会心ダメージが上がったり、そのスキルの余ダメージが最大までいくと 40%、 追加でまた 40% みたいな感じで、もうめちゃくちゃゴリゴリのアタッカーって感じしますね。いやーかなり強いと思います。続いて装備見ていきたいんですが、ここはなんとねストーリーの間のこのお試しの状態ではこの操作を行えませんと出てしまいましたので、ベータ版の時のモチーフ武器を参考にしてみたいと思います。こちらです。ドン。武器に関してはあくまでベータ版の情報なので、製品版では能力が変わってる可能性もありますのでご了承ください。やはり基礎攻撃力も高めで会心ダメージがついていますね。強化特殊スキルを打つと8層まで一気にバフをゲットできるんですね。で通常攻撃またはダッシュ攻撃でエーテル属性ダメージを与えた時に1個消費して余ダメージが 45% 上がるんで、8回分 45% ダメージがバフされる。この通常攻撃というのは先ほどの攻撃長押し状態の DPS を出す攻撃にもちゃんと当てはまりますんで、やはり最適武器って感じがしますね。といった感じであらかたステータスご説明してきましたんで、早速ね実践に行きたいと思います。突効果に関しては後ほどご説明するとして、よくある持ち武器にするのか1突するのどっちがいいのかっていう論争の話を後で説明したいと思いますんで、そっちをね参考にしてみてください。はい、それでは実践やってみたいと思います。こんな感じの見た目になってますね。いい感じですね。かっこいいっすね。まず通常攻撃が5段ですね。1、2、3、4、5ですね。はい、これが5段通常攻撃で、左上のキャラの顔の下になんか、弾が溜まってると思うんですね。最大9個貯めることができて、今 1,2,3,4,5,6,7 個溜まっていますね。これが強化3段というオリジナルゲージになっています。で今7発なんですが、これを通常攻撃を打ち終わると4段目5段目で回復してるのが分かりますね。2発回復したので、マックスになりました。はい、この状態で通常攻撃を長押しするとこういう攻撃になるんですね。めちゃくちゃな火力出てますよね。やばいですね。はい、今これで強化3段使い切りましたのでエーテルダメージがなくなりました。ゲージもなくなりましたよね。これをうまく敵に叩き込んでいきたいっていうのが主なムーブになっています。はい、これをねどんどんこのペースで打っていくんで、強化3段がねどんどんなくなっちゃうのがお分かりですかね。逆に強化3段だけ補充できればどんどんこのペースで高火力を叩き込むことができますんで、めちゃくちゃいいっすね。はい、それでは弾がなくなってしまいましたので、通常攻撃の4段目5段目でも溜まるっていうのは今お見せしましたよね。はい、2つ溜まりますよね。これに加えてあと溜める方法がこれですね。
はい、ジャスト回避からの攻撃で今3に増えましたね。で、さらに強化特殊スキルを使うと、はい、こんな感じになってます。さらに3つ溜まって6発になりましたね。あとは敵の攻撃が黄色く光った時のキャラチェン攻撃とか、ブレイクさせた時のキャラチェン攻撃、そして必殺技で貯めるようになっていますね。なので結構キャラは切り替えて、要所要所で DPS 出していく感じが一番使いやすいと思います。で、さっきもお見せしましたが、攻撃しながら、移動するとこんな感じで、回避っぽい移動になりますね。今、右にずっとスティックを倒しているんですが、はい、こんな感じで、うまくタイミングが合わないと今みたいに攻撃を食らってしまうんですが、うまくタイミングがはまると回避判定になりますので、攻撃邪魔されることなくずっと攻撃をすることができます。はい、これも強化3段の時も、はい、こんな感じで移動しながら、今回避が出ましたかね。こんな感じで、どんどん動きながら、今回避が発動しましたね。はい、敵がどこにいるのか、こう、位置をうまく変えながら、攻撃することができますんで、かなり、使いやすい攻撃になってますね。ていうか、基本的にめちゃくちゃかっこいいですよね。開幕から強化3段が溜まっているっていうのが結構嬉しいですかね。全体的に銃撃と体術が組み合わさってるんで、かなりアクロバティックな攻撃っていう印象ですね。いや、めちゃくちゃ楽しいですね。はい、それでは必殺技打ってみましょう。こんな感じです。おお、めちゃくちゃなダメージ出てましたね。で、必殺技も打ったので強化3段が溜まっていますから、この状態でガンガン通常攻撃長押しでどんどん DPS を出していくっていう感じのキャラですね。で、なくなったら通常攻撃か、ジャスト回避攻撃で貯めていく。はい、貯めていく。こんな感じの使い方。で、やはり手数がちょっと多い感じがするので、会心率はかなり大事な数値になってきそうですね。かなりアクロバティックな攻撃ができるんで、好きな人好きじゃないですかね。いや、結構マジで使いやすいかもしれないですね。とは言いつつも、やはりこれで DPS を出していく、通常攻撃の長押しでね、こんな感じで DPS 出していくんですが、やっぱりオリジナルゲージ、強化3段がすぐになくなってしまうイメージといった感じで戦ってみましたが、可愛いしかっこいいし、動きも速くてめちゃくちゃ楽しいですね。主に遠くからも攻撃できるっていう、初心者にも優しい設計のアクションと、通常攻撃を長押しで DPS 出していきますから、操作が簡単っていうのも嬉しいですよね。スマホでやってる方にもね、ガチャガチャ操作する必要がなくて嬉しいんじゃないでしょうか。そしてこの強化3段、オリジナルゲージをどう貯めるかについては、この後紹介する1凸にするのか、持ち武器にするのか、そしてパーティー編成も関わってきますので、この後ゆっくり解説していきますね。とにかくめちゃくちゃ瞬間火力の出せるエーテル属性の星5メインアタッカーでした。はい、それでは持ち武器がいいのか、1凸がいいのかについてですね、今回はね、すごく悩みました。まずは1凸効果見ていきたいと思います。こちらですね。主演が連携スキル、敵をブレイクした時のキャラチェン攻撃、もしくは集結スキル、必殺技を使うと、クイックリロードっていうバフをゲットできるんですね。で、そのバフをゲットした状態で、強化3段、オリジナルゲージが0になると、即時強化3段を6発獲得すると書いてあります。これね、ベータ版で実際に体験した人の話を聞くと、めちゃくちゃ強いらしいんですよ。さっきの実戦でもお見せしましたが、強化3段って結構なくなることが多くて、それを貯めるのに結構必死になってしまうパターンがあるんですね。で、この1凸ってよく読んでみると、連携スキル、敵をブレイクさせた時、そして必殺技を使うと、その時点でまず強化3段を3発獲得してるんですね。で、その3発を打ち終わると6発回復するっていうんで、もともと全く強化3段がない状態でも一気にマックス回復しますよっていうことなんですよ。で、さらに敵がブレイク状態の時も通常攻撃長押しの DPS 攻撃はさらにダメージバフがかかりますんで、例えばこれ連携スキル直後にこの1凸効果が発動すると9発丸々ブレイク状態の敵にぶち込むことができるんで、めっちゃ火力上がるんですね。なので1凸持ち武器論争に関わらず、1凸がめちゃくちゃ強いよっていうのは覚えておいてください。で、下の凸は後でご説明しますね。で、続いて先ほどもお見せした、ベータ版ではありますが、持ち武器がこちらになってます。エーテル属性ダメージが 25% アップで、サブステータスに会心ダメージがついていて、強化特殊スキルを使った後の DPS 攻撃が最大8回までスキルの余ダメージ 45% バフをゲットできると。いやー、これもね、やっぱりモチーフすぎて噛み合いまくってるんでめちゃくちゃ強いんですね。そもそもサブステに会心系がついてるのが嬉しいのと、
と、武器も強い、一突も強いってなってくると迷うと思いますが、個人的には武器をおすすめします。というか、武器ガチャの方を引くことをおすすめします。その意味合いがこちらですね。ブリムストーンという、こちらも S ランクの温動機になってるんですが、全然これは主演の持ち武器とかモチーフではないんですけど、攻撃力のステータスが優秀なのと、サブステにも攻撃力がついていて、通常攻撃、ダッシュ攻撃、もしくは回避反撃が命中すると攻撃力プラス 7%、最大80までなので、プラスマックスで 56% 攻撃力が上がります。これは先ほどの DPS 攻撃ではなくて、普通の通常攻撃とかダッシュ攻撃も含まれるんで、割とね、ずっと攻撃力のバフは受け続けられるんですね。てか、そもそもこの武器めちゃくちゃ強くないですかね。こんな感じで、持ち武器だけじゃなくて、もう一個強いおすすめの武器があるよ。モチーフじゃないんだけど、結構適している温動機があるよっていうことなんで、僕は今回は一突よりも武器ガチャを優先したいかなと思います。あと、プラスしてガチャシステムから考えてみても、まずそもそもキャラを突するためには、2人引かなきゃいけないですよね。で、すり抜け確率が 50% なんで、外れると結構外れるんですね。対して武器の方は、すり抜け確率が 25% になっています。つまり 75% の確率でお目当てのモチーフ武器を引けるし、外れてももしかしたらこのブリムストーンが出るかもしれないということで、じゃんじゃん課金できる人を除いては、やっぱり武器の方がいいんじゃないかなと思いますね。さらにですね、武器を引いておけば、今後エーテル属性のメインアタッカーが出てきた時とかも使い回すことができますし、そもそもブリムストーン使えたら大体の強行タイプはこれでいけちゃうので、ざっくり言うと外しても保険が効いているような感じになってますから、1と2も便利なんですけどね。この後のおすすめパーティー例でも解説しますが、例えばアンビ、撃破タイプがちゃんと揃ってるキャラ1人入れておけば、ブレイクをきっかけに強化3弾を3発ゲットできますから、他のパーティーの力を借りてオリジナルゲージを貯めることができる。そしてさらに前回の僕の動画でドライバーディスクの1番から6番までどの番号にどのステータスがつく可能性があるかっていうのも動画にしてるんですけど、6番はね、エネルギー自動回復がつく可能性があるんですね。で、それ何かっていうと、キャラが戦闘状態である間、1秒にどれぐらいのエネルギーを回復するのか、敵を攻撃した時にどのくらいエネルギーが回復するのかっていう効率を良くするステータスなんですが、それをつけておけば、こちらの強化特殊スキルをなるべく早く打つことができて、ここでも強化3弾3発ゲットできるんで、割と工夫すれば、強化3弾は他の要素からでもゲットできるんじゃないかなと思ったんですね。もちろんね、1突めちゃくちゃ便利なんだけど、使い回せるとかいろんな要素考えたら、やっぱり武器を引くのがおすすめかなと思います。で、ちょうどいいので、そのままおすすめのドライバーディスク、セット効果なんかを紹介しておきます。今回紹介するのはこちら、エーテル属性のダメージが上がる混沌のヘビーメタルと、エネルギーの自動回復プラス 20% のスイングジャズですね。まずエーテル属性の方を4セットつけてから、スイングジャズのエネルギー回復の2セットを取りに行く感じです。で、さっきもご説明しましたが、1、2、3のメインステータスはここ HP、攻撃、防御、実数が固定でメインでつくのでいいですね。で、4は会心系がつくので、会心率がいいですね。ヘビーメタルの4セットで会心ダメージプラス 20% で、持ち武器を引いていればさらに会心ダメージが追加されるので、どうにかして会心率は持っていきたいかなといった感じです。サブステも会心率はぜひね、つけていきたい感じですね。そして5番は属性バフがつくので、エーテルダメージバフをつけてください。で、6番はさっきご説明した通り、エネルギーの自動回復がメインでつくので、それを狙ってみて、強化特殊スキルを何回も打てるような状況を作ってみてください。そうすることによって、1突をすることなく、1突の方が強化3弾貯めやすいんだけど、こちらでも貯めやすくなりますから、それで代用して武器で火力を出していくといった流れが一番ガチャのすり抜け確率も少ないですし、おすすめかなと思います。逆に1突引いてエネルギー回復いらないんだけどっていう人は、この6番は攻撃パーセントもしくは異常掌握もメインにつく可能性があるので、個人的には異常掌握がおすすめですね。というのも混沌のヘビーメタル4セットで侵食効果で追加ダメージが発生した時に会心ダメージのバフがさらに伸びるんですね。で、異常掌握っていうのは敵を異常状態にさせやすくするステータスなので、かなり相性がいいんですよね。はい、といった感じでちょっと駆け足になってしまいましたが、ここら辺を詳しくまとめてる動画前回出してますので、スクショもしていただいて全然大丈夫な感じで動画出してますんで、ぜひ見てみてくださいね。はい、それでは一応突効果全部お見せしておきます。1突がさっき言ったクイックリロードですね。これマジ重要。で、2突目、ここもね、火力が大幅に上がるところになっています。そもそも被ダメージが 10% ダウンして中断耐性レベルがアップするのと、強化3弾を使った攻撃が敵に当たると、主演
の先ほどの DPS 攻撃、通常長押し攻撃とダッシュ攻撃のエーテル属性が 10% アップ、かけ5までいくんで最大 50% も上がると。いやー強いっすね。で、3突はスキルがアップして4突ですね。4突もね、結構やばいこと書いてありますね。強化3段の攻撃が命中した時に、さっきの DPS 攻撃系がエーテル属性ダメージ耐性を 25% 無視すると。このね、耐性無視とか防御力無視系は、ホヨバースのゲームにおいてめちゃくちゃ強いんで、ここはね、期待していいと思います。で、5突がまたスキルが上がりまして、6突ですね、貫突。ここがね、ちょっと親と思ったんですが、強化3段を全部で12発消費すると、エーテルの余波というバフを獲得します。そのバフ中は強化特殊スキルで消費されるエネルギーが30ポイント減って、さらに合計で4発のエーテルのバックショット弾を発射しますと。で、それが1発ごとに攻撃力 220% のダメージですよ。なので 220×4 で 880% 分のダメージを与えますよと書いてあります。まあそうですね、4突までいったらまあ6突までいくかっていう感じで引ける人は引くと思いますから、全然いいと思うんですけど、まあ貫突がぶっ壊れで強いよというと、まあそうではないかなと思いますね。ただ強化3段12発消費っていうのは1突してる時点で結構クリアしやすいのと、さっきのドライバーディスクで説明したんですが、エネルギー自動回復をちゃんと積んでおけば強化特殊スキルポンポン打てると思うんですね。なので高頻度で 880% 分のダメージを与えられるって考えたら、いや結構強いのかな。まあ貫突してないんでね、てかそもそもキャラも実装されてないのでまだ全然わかんないんですが、まあおそらく貫突強いと思いますので、引ける人は引いてみてください。はい、それでは最後おすすめパーティー例やってみたいと思います。まあお試しなんでね、ちょっと主演は動かせないんですが、並び順は置いといて、やっぱり撃破タイプは必須で必要ですね。とにかく主演を使うときは、1突してるしてないに関わらず、敵をブレイクさせやすいようなキャラを組み込んでおかないと、てかこのゲーム自体そうなんですが、やはり撃破タイプはかなり重要になってきます。例えばアンビーだったら衝撃力プラス何%とかもちゃんとドライバーディスクでつけておいて、しっかりブレイクさせれるようなキャラにしておいてください。そしてここは支援タイプであれば追加能力が発動するので、ぶっちゃけ誰でもいいです。僕はルーシーがいいかなと思ってるんですけど、ルーシーは強化特殊スキルでパーティー全体に攻撃力バフを配れるんで結構おすすめです。で、支援タイプであればいいんで全然2個でもいいですね。まあエーテルが被るんですけど、先ほどご説明したドライバーディスクのセット効果で敵を侵食状態にして、その追加ダメージが入れば入るほど主演のダメージも上がりますんで、主演と2個で両方エーテル属性で攻撃しておけば侵食起きやすいですよね。さらに敵の防御力を下げるスキルを持っています。制限時間が短いんですが、2個からすぐ切り替えて主演でポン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 短時間で DPS 出せますから、防御デバフの時間が短くても割と恩恵はでかいキャラかなと思います。まあ、個人的には現段階ではこの2パターンを考えているので、他にもねおすすめがあればぜひコメントで教えてください。僕もね結構勉強になります。まあとにかくこのゲーム撃破タイプがマジで重要なので、どうだろうな、予想なんですけど星5の撃破タイプ来たらマジで熱いんじゃないですかね。まあ、バフキャラがいたり、今回で言えば撃破タイプのキャラがいてこそ輝く DPS キャラ、シュエンだったりエレンだったりだと思うので、まあシュエンの動画ではありますが、今一度ね撃破タイプの重要性はね再確認しておいてください。はい、ということでいかがだったでしょうか。製品版シュエンの性能解説まとめでしたが、いやこの軽快な感じで動けて戦っていてすごくテンポよく楽しめるキャラなので、ぜひ引いていただきたいですね。突効果も申し分なく強くて、パーティー編成の面白みを今一度確認できる両キャラだなと思いますんで、ぜひね今回の動画参考にしていただいて皆さん引いてみてください。これからも原神の経験を生かしながらどんどん全ゼロの動画出していきたいと思いますんで、よかったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。以上としきでした。さようなら、バイバーイ。